ベアトリス、俺を助けてくれ。お前がいなくちゃ寂しくて生きていけない俺を助けてくれ。ずるい、ずるいのよ、そんな言い方。だってお前はその人じゃないって、ペティを拒絶して。なのに400年ずっと一人だった。今ここでお前の手を取ったところで、どうせお前はすぐに死んでしまう。人間の寿命なんてペティにとってはまばたきみたいに一瞬で、今さらそんなものにすがって。でも俺はお前と明日手をつないでいてやれる。明日も明後日もその次の日も、400年先は無理でも、その日々を俺はお前と一緒に過ごしてやれる。永遠を一緒には無理でも、明日を今をお前を大事にしてやれる。だからベアトリス、俺を選べ。お前はその人じゃない。俺は俺だ、夏木スバルだ。400年の顔も知らない野郎への片思いなんて全部忘れちまえ。いずれ来るかもしれない別れの時間を怖がるより、必ず来る明日って日々を俺と一緒に生きよう。俺は弱くて、なのに望みが高いから。俺と一緒にいれば世話焼きのお前は忙しくって、退屈だの寂しいだの考える暇なんてなくなっちまう。俺を選べ、ベアトリス。いなくなるくせに。永遠なんてない。お前が怖がってる未来はいつか必ずやってくる。それでも置いていくくせに。それでも一緒にいよう、一緒に生きてみよう、一緒にやっていこう。楽しかったんだって胸張って笑えるぐらい思い出を積み重ねていこう。お前がここで過ごした寂しい400年を取り返して、お釣りが来るぐらいに。そんなことしたっていつか一人に。永遠を生きるお前にとって、俺と一緒に過ごす時間なんて刹那の一瞬かもしれない。ならお前の魂に刻み込んでやるよ、俺の一瞬を。夏木スバルって男が、永遠って時間の中でもセピア色にならないぐらい鮮烈な男だったんだってことを。俺を選べ、ベアトリス。誰かに外に連れ出してほしいから、お前はいつも扉の前に座ってたんじゃないのか。